Nhà nào đó lại bên này. Man. いやいやいや。実験台が勝手に檻から出たらダメじゃないか。てめえ。ケイケ、待って。KK chia KK。周りはどこだ。一心同体か。実に興味深いが。に。まさか。ケイケ、どうした。誰なんだあれ。いくさいខ្លួនគេមកប្រើすまない。勘違いさせてしまっていたようだ。妻と娘は理解してくれている。あとは អូនេះកូនបែកហាន់យ៉ាង 魂を呼び戻すだけだ。娘は本当に役立ってくれた。この結